動画をご視聴の皆さん、こんにちは、ゆうです。今回はね、第3弾質問集ということで、動画の方を撮影しております。で、今回なんですけども、第2弾の方で一番最後にお話しした、僕がね、今の手法に至った経緯についてのお話をしていこうかなと思います。今回はね、もう1個だけのお題で結構ヘビーになっちゃうので、1個だけになるんですけども、僕が昔使っていた手法についてお話ししていこうかなと思います。現在の手法に至るまでにいろんなインジケーターを使って、でいろんなことを試して、やってきたんですけども、その前にねたどり着いた、ことがあって、主にやっぱり逆張りになってくるのでオシレーターを僕は基本的に使っていました。まずですね、僕が使っていたインジケーターがね、RSI、RSI、はい、期間は14で使ってましたね。はい。で、次に、使っていたのがストキャスティックス、はい、ストキャスティックスで、次に、ボリンジャーバンドですね。これも、偏差普通の3と2使ってましたね。で、最後に RD コンボ、はい、こんな感じの、やり方を僕は昔しておりました。はい、こんな感じです。改めて見てめちゃめちゃ見づらいなって僕は思ってて、もうローソク足が見えないっていうのはやっぱり一つダメだったなと思うことなんですけども、こんな感じで僕はやってたという。で、条件としてはもう鉄板のものですね。いわゆるインターネット上に落ちてるようなものですね。RSI30、70。で、ストキャスは80と20。で、RD コンボは1点と2点と、それによって変化を加えていくっていうのが主な手法にはなってくるんですけども、これね、後々ね、気づいたことがあって、勝率、この手法だと限界があるっていうことに僕は気づいて、一つ一つお話ししていくと、RSI 単体で言うと、30、70以上以下、70なんで、そうですね、以上以下ですね、になってくると、勝率がこれ 55% ぐらい出ます。5分足ベースで。5分足、1分足になるともう少し下がります。5分足で言うと、55%。なので RSI の30、70だけ追ったとしても、単発でエントリーしたとしてね、追ったとしても一応年間通すと、1.8% ぐらいですかね。は、勝っていける。かなりギリギリなんですけど、全部追ったとして 1.8% 勝てる状況です。で、ストキャスについても、同じですね。55点、後半ぐらいです。80、20以下。1回で。で、RD コンボって多分、一時流行ったのかな、流行ったとは思うんですけど、割とマイナーなんですけども、これ結構複雑に計算式ができていて、5つの、インジケーターで、形成されています。この RD コンボ。RSI、ストキャス、ADX、CCI、MACD ですね。というのが、オシレーターの塊です。はい。なので、1点とした時点、この時点で、短期のオシレーターが全て反応してるよっていうのが、一つの指標になります。でちなみにこの RD コンボ、例えば1点通して次足エントリーとかっていう手法を行うんですけど、これはね、約 54% の勝率になります。なのでトータル含めて、だいたい 56% いかないぐらいですね、の勝率になって、ここで役に立ってくるのがボリンジャーバンド。で、このボリンジャーバンドは、どんなところで使うかっていうと、オシレーターが反応して、かつ、3シグマとか2シグマとか、0にタッチしてからの戻りの時とか、いろいろな使い方があるんですけども、当時使っていたのは僕は2シグマですね。2、3シグマを使っていて、そこにタッチした時点、からの RSI が反応した、ストキャスが反応した、RD コンボが反応した、という地点でのエントリーですね。で、これが、総合してだいたい 57. 点、後半%ですね。で、通貨によっては 60% ぐらいあるものもあります。はい。さらに加えるとだいたい 62% までは上げられます。このインジケーターで。で、計算式を一つ一つね、やっていこうかなと思うんですけど、ストキャスティクスはK% と D% が、あるんですけども、こんな感じですね。当日終値、過去 N 日期間の最安値、と、過去 N 日間の最高、過去、N 日間の最安値、かけ100という感じで、なかなかめんどくさいよね、式としては。なかなかめんどくさい。RSI は超簡単ですね。はい。14日間の値上がりの幅の平均。はい。で、下がり幅の平均と。で、ボリンジャーバンドに関しては20日移動平均線の偏差ですね。
ただまあこれね、3つとも、まあ、シンプル、ストキャスティックスだけちょっと複雑なんですけども、他は結構シンプルな計算式になってます。だからこれを理解して使っていくと、どんなところに気をつけなければいけないかというとね、こういうところです、まさに。はい。こういうところ。もうストキャスティクスが、まあ、こういう風にベタベタに貼り付いてる。ストキャスティクスっていうのは何本に1回反転してるかどうかっていうのを、変換地点っていうのを見ていきます。なんでオシレーターではないんですよね。オシレーターではないと僕は個人的に思ってます。要は周期で使うものになりますね。で533、5本分で3本分を並活化していくという感じになっていくので、メインとサブの使い方、メインとサブのクロスの仕方などを注意してやっていくと、周期トレードがすごく上手になる。なので、ストキャスは周期トレードにめちゃくちゃ向いているものです。で RSI はね、単純に売られすぎ、買われすぎっていうところで使っていくんですけども、見ればわかるように、ここから全て追って負けていくのがオシレーターの怖いところ。これは絶対取れないですね。取れない地点になってます。で、RD コンボも反応しているので、エントリーしがちです。なので、このニュージードルは結構難しいんですけども、前提条件などを加えていって、エントリーをするとすごくいいですね。RSI の何が怖いかっていうと、14本分しか見てないことなんですよね。14本分しか見てないということは、この前足、14本分の値動きしか見てないのに対して、売られすぎ、買われすぎというのをお話ししてくるわけですよ。ということは、この単体で使ってると非常に危険になってくるわけですよね。いわゆるレンジブレイクに全く気づかなく、30、70っていうこの数字に惑わされて負けていく人たちっていうのは非常に多いです。なので、RSI 単体の力っていうのは非常に強いんですけども、非常に怖いインジケーターでもあって、いわゆる騙しに遭いやすい、またナンピング癖がつきやすいっていうのが怖いです。RSI 例えば20まで行ったから30まで行ったから、ここまで大丈夫跳ね返るだろうというふうにエントリーしてしまうのが RSI の怖いところで、ここでやっぱ制御かけていくのがストキャスティクスで、見ればわかるけど周期が全くなくなってるんですよね、この地点で。周期がなくなって、エントリーするっていうのはそもそも売られすぎてて買うやつがいなくなってるということになるので、売り買いの周期がないので、これが上がってくるまでそもそもエントリーしちゃいけないんですね、ストキャスの場合は。はい。で、RD コンボはもうただのオシレーターなんで、特に MacD とか使ってるトレーダーさんとかいらっしゃるんですけども、MacD の人を使ってる人は結構 RD コンボをついてる人っていうのは、多いですね。もうね、これはね、割とポンコツ部類に入ります。はい。もちろんこれを使ったその1分足の取引手法とかもあったりするんですけども、5分で結構使い物にはならないですね。はい。結局、ローソク足見てないんで、これはインジケーターの塊なんで、インジケーターの集合体なので、インジケーターを制御したものがRD コンボになってくると考えると、ローソク足は全く見てないという風になってくるので、本当インジマニアがよくついてる。なんで MacD ついてる人って、大体そのインジマニアが多いのでね。はい。あんま使い物にならないなとは僕は個人的に思ってるんですけども、当時は使ってました。で、RSI のその騙しに、あった時にも MacD じゃなくて RD コンボの騙しにも合いやすいよというところがあるので、あんまり相性が合わなかったっていうのは後々気づいたことになります。で、ストキャスと RSI の相性っていうのは割と、いいっちゃいいんですけども、周期が要は来てないのに対して RSI で勝つ場面っていうのもあるので、結構反発する傾向にもあります。なので使い方次第で、ここの相性っていうのは大きく変わってくるところかなというふうに思います。で、ボリンジャーバンドはレンジブレイクを簡単に判別しやすいものですね。いわゆるハイローバンド、要は何日間分の高値安値をブレイクしたっていう時の判別と類似する部類にはなってくるんですけども、レンジブレイクを、判断するときに使いやすいですね。要はエクスパンションとか、いう言葉があると思うんですけども、その時を逃げるために、例えばボリンジャーバンドの幅が狭い時ですねはエントリーしない。幅が広い時だけエントリーする。例えばですね、ここも狭いですね。一定の波ですね。こういうところいいですね。はい。一定の波があるところですね。ボリンジャーバンドに一定の波があり、値幅がしっかりあるところでは、ボリンジャーバンドは有効的です。はい。で、エキスパンションとか、いう言葉があるとは思うんですけども、ボリンジャーさんって、この開発した人って破産してるんですよね。ボリンジャーバンドって。だから、いわゆるインターネットに転がってるような使い方をしてしまうと破産するってことです。
はい。なので、ボリンジャーバンドはうまく使っていかないとなかなか難しいのかなと、僕は個人的に思ってます。なんで、いらないんですけどね。本当はいらない。はい。これ見ちゃうと、どうしてもエントリーしたくなる、3シグマタッチでエントリーしたくなるところではあるんですけど、レンジブレイクの判別がね、すごい遅くなるんで、外した方がすごいスッキリして、はい。エントリーしませんよね。どう考えてもこの場面。どう考えてもエントリーしない。ラインがここにあって単純にブレイクしてるので、しかもレンジ期間が長い。となると、はい。見てください、このレンジ期間。そりゃ下行くよねっていう話ですよね。こういうところの判別が遅くなるので、すごい痛い目見ますよということですね。で、結局、計算式とRSI、売られすぎ、買われすぎの水準っていうのは、どのあたりになったら分かるっていうのをもう、計算式見たら分かるじゃないですか。例えば14日間の移動平均、高値安値っていうのを注目して、その14日間に対しての売られすぎ、買われすぎってことを考えると、別に RSI って使わなくても、どの時点で売られすぎ、買われすぎかっていうのは、おおよそ把握できるようになります。なので、いらないですね。はい。カットしていく。はい。で周期に関しても結局流れ、相場の流れっていうのがあります。はい。こういう風な流れ。で、ストキャスターもこういう風に反応してます。当然533なんで。はい。流れてるからジグザグしてます。だからこんなのローソク足見たら分かりますよね。で、いらないんです、これも。はい。で、RD コンボは別にオシレーターを使ってっていうのは別に参考にならないですね。はい。周期の方が大事で、どういう波があるか、例えばこのブレイクしたラインっていうのを作った時に、これをブレイクしたら当然オシレーターは反応すると。でもこれはどう考えてもレンジスパンが長いのに対して下に行く勢いっていうのは当然力が溜まってるから強いよねっていうところで、RD コンボを使うとそれが制御できなくなるからいらない。はい。こうやって消してきました、僕は。そしたら、あれと、インジケーターってそもそもいらなくないかというところに僕はたどり着いて、今があるということですね。でストキャスも目に見えます。今がなくてもどういう風な波が起きてるかっていうのがもうインジケーターなしでも想像できてしまう。また RSI がなくても売られすぎ買われすぎ、要は14本分の平均値を取ってくればいいわけだから、上がってから下がってるから当然この辺で反応するよね。はい。で、売られてからだとダイバージェンスになるから、ここの平均値を持ってくるから、この辺から上がってくるんだよね。必然と。いわゆるダイバージェンスが起きてくるところ。はい。で、今度はダイバージェンスが起きてからの反応。で、要は1回落としてまた戻した数値の RSI になってくるので、ここら辺から信用できる RSI が形成されていく。はい。で、ここも一緒ですね。14本分の平均値。ここまでの RSI というのは参考になりません。でも、ここからの RSI というのは参考になってくるけども、そもそも売り買いの周期がちゃんとできてるから、周期でトレードできるよねっていうことから、別に RSI がなくてもトレードができるというふうに、僕はローソク足を見て、流れを見て、相場の売り買いの流れを見ていくと、あれ、自分が使ってるインジケーターって全ていらないんじゃないかっていうことに気づいて、僕は全て取りました。で、もともとその62%、3% ぐらいあった勝率があったインジケーターを全て捨てるってすごく勇気が必要だったんですけども、なくしてから本当にすごい勝率が上がっていきました。本当にこうローソク足を見るようになって、相場の流れを見るようになって、上がったら下がる、下がったら上がるんですよね。だからその流れ、いわゆるここは下がってるわけですよ。下がってる最中にどこで上がるかっていうのは分からないけども、下がって落ち着いたらまたどっかで上がるんです。だから落ちてから上がるところを取ってったら十分なんですよね。遅くない。でも、ほとんどのトレーダーがここで入りたがるんです。ここで入りたがる。ってことを考えると、こういうところでやってるトレーダーさんが負けてるよねっていうところから、冷静になっていかなきゃいけないよね。で、こっちの方が本来は強いわけよ。強いわけ。っていう風に僕は確立していった結果、今のインジケーターを取って、ローソク足だけトレードするというところにたどり着きました。はい。なので RSI ストキャスってとっても人気なインジケーターなんだけども、実は計算式を理解するといらないということにたどり着けるよねっていう話ですね。ただもちろん RSI の特殊な使い方をしている場合は別です。はい。RSI も特殊な使い方をすることができます。順張り仕様にすることもあるし、天井で取るために1分と5分の RSI をちょっといじくってやる方法で天井を取りやすい方法っていうのもあります。はい。勢いプラスダイバージェンスを狙うという手法だったりもあります。ストキャスティクスで言うと、周期トレードをさらに改良して、メインサブの動き方、
について、そのダイバーをしたところとかでもいいし、狙い方っていうのは非常にいろいろあります。なのでそのまんま使っちゃいけないよねってことです。一工夫加えるかローソク足してトレードするかじゃないと、大きな価値っていうのは絶対に生まれてこないよっていうことは頭に入れておいてもらえればなと思います。はい。なので結局僕がここまでたどり着いたのっていうのは、いろんなインジケーターを使っていろんなことを試してきたけども、価値にアッパーを感じたからっていうのが一番ですね。インジケーター使うことが悪いことではなくて、インジケーターは一つの指標です。間違いなく初心者とかわからない、人に投資って何とか、どうやってシグナルというか指標にしていけばいいのっていう時にすごく助かる補助サポート的な感じですね。要は自転車の補助輪みたいな役なんですよ。でも結局補助輪つけてたら限界あるよね、走るのにっていう話で、やっぱ外した方が早いしと。安定したら別に両手放しで運転することだってできるわけですよ。まあ危ないけどね。危ないけど。でもそういう風に自転車の補助輪っていう風に考えていただければいいなという風に思ってます。最後はまあローソク足がいわゆるタイヤになってくるので、そこで運転上手になっていくと一輪車乗ってみたいな、もう何もいらない、何も怖くないと、別に手も使うこともなしという状態になってくるので、そういう状態になれればなという風に思います。はい。ということでね、具体的に僕が昔使っていた手法ですね。はい、になってくるんですけども、最初ね、本当に何もわかんないよっていう人はぜひぜひ使ってみてください。RSI とストキャス。ただ14日の平均値がブレイクしたときは危険だよというところがあるので、その14日というところに騙されないようにしてください。どうやったらうまく使えるのか、30、70の信頼度がどこで高まるのか、ぜひ研究しながらやってみると、だいたい 60% は出るかなと思うので、ぜひ参考にしてみてください。ということで、良かったよと思う人はグッドボタンお願いします。またチャンネル登録の方もよろしくお願いします。で、Instagram と Twitter でも情報発信してますので、フォローの方よろしくお願いします。ということで、また会いましょう。バイバイ。